現在12時、夜中の12時5分。もうね、ビール4本飲んで、もう1本だけ買いに行こうかななんて。夜中のあのセブンイレブン、どんなものが売ってるかツアーをしたいと思います。隣がセブンイレブンです。でこの正面が SM サウスモール、はい、ラスピニャスもなかなかいい街ですね。ちょっとマカディから遠いけど、店員さん。Are you a blogger, sir? Yes, I'm blogging. アイスコーナー。携帯充電コーナー。プリングス。お菓子。はい。なんかジュースコーナーと。プラネドーナツ、こっちチップス、はい、チップスね、日本に売ってないチップスいっぱいあります。ガーリックフレーバー、ここホットドッグ、これね、なんか肉まんみたいなやつ、甘いやつ。 でこっちに洗剤、洗濯洗剤とか、なんかパイプきれいにするやつとか、ティッシュ、あ、ティッシュか、ティッシュ、うん、ティッシュとコップとか、まあなんかそういうキッチン用品、ハサミ、あ、ハサミ、まあいいや。次、ワイン、エアコン、涼しい、私は、これ酒もいっぱいあります、いろいろ。皆さん、見たことない酒がいっぱいあると思いますけど。レモンサワー、ハイネケン、タイガービール、これもね、ブラックストロング、すごいね。で、サンミゲルライトもう一本で、もう一本サンミゲルライト買います。ジュース、コーラ、いろいろある。他にもある、他にも、なんかペットケア、ドッグフード、キャットフード、水、ジュース、なんか空いてるから取るけど、これ事務所、米炊くやつあるな、これ事務所の中。はい、次、これ髪の毛止めるやつで、これなんかだとヒゲ剃りとかジェルとか、その他もろもろ。あとは
そうそう、この辺。お菓子、オレオ、ポッキーもあるよ。ポッキーか。こっちはね、あのスパムとか、なんかこうマッシュルーム、コンビーフとか、あれ、カップラーメン、酒もある。で、これチョコレート。キットカットとか。ATM マシーンと。なんだこれ。スパイシーハムチーズ、ハワイアン。スパム&エッグ、ブレックファーストハンバーガー。これうまそうだな。この辺は弁当、いろいろ結構おいしいんですよ。ヤクルト、ヨビック、あ、ヤクルトあるね、ヤクルト下のヤクルト、ヤクルトと、あと牛乳とか、あれ牛乳あるのかな、牛乳、まあいいや、氷、パン、よし、じゃあこれでいいや、はい、ティッシュで、これね、こういうのもお弁当系、ハンバーガーも、結構昼間揚げ物とかも、まあ、こんな感じかな。Thank you. はい。いかがでしたでしょうか。夜中12時20分のセブンイレブンでした。さあ。帰ってもう一杯やろう。よく見たら車が、なんだろう、ここなんでこんなぐちゃぐちゃの車があるんだろう。